では、セカンドサーブですね、ついてちょっと、解説させていただきます、今回はセカンドサービス、4種類、はい、ちょっといろんなサーブがあるよってことをちょっと知ってもらいたいので、セカンドサーブでもいろんな、打ち方ありますから、それをちょっと、出していこうかなと。でまず一つずつ説明していって、どういう、打ち方、気をつけるポイント、そこちょっと、出していければと思います。はい、よろしくお願いします。はい、では実際4種類、説明させていただきます。はい、説明する、まず一つ目ですね、普通の、上から打つオーバーハンドのサービスです。持ち方は、セミイースタングリップまたはイースタングリップですね。グリップを、間違えないように気をつけてください。もし分かんない場合は当たるところにラケットを取りに行ったら、この形、このグリップになってますので、持ち方が違いますと打ち方、ちょっと変わってしまいますので、気をつけてください。実際、上から打つファーストサービスと同じ形になります。気をつけることとしてはラケットを少し上に放り投げる形と、はい、ネットを越えること、これをちょっと意識してくれれば、いいですので、あまり力を入れず、ボールをしっかり下から上にポン、少し持ち上げるようなイメージですね。ラケットはイメージとしては放り投げるようなイメージ、それでボールを、持ち上げてくれれば大丈夫ですので、この形のまま、しっかり下からポンという形で、持っていく形になります。はい、次ですね。はい、もう一つは、正面から、特によく女の子で多いんですけど正面から打つポン、セカンドサ、サービスですね。持ち方が違います。先ほどは、挟んだ持ち方とか斜めの持ち方なんですけど、実際の、シュートボールを打つ持ち方、ウエスタングリップですね、でなります。一番力が伝わる状況、この、90度になるような状態、この形でボールを下からポン、押し出すような形になります。ここが一番力が伝わるところで、持ち上げるような形になりますので、もう本当に正面向いた状態、もう簡単なポン、本当に置きに行くようなサーブになるんですけど、確実性は高くなりますので、そういうサーブ、もしも入れるのが苦手っていう方がいたら、こういうサーブもありますので、はい、使ってください。はい、3個目ですね。はい、ショルダーカットって言います。実際にあまり打つ人今ちょっと少なくなってきたんですけど、ラケットの方は、短くまたは長く持ってもらって結構です。挟んだ持ち方の状態から担いだ状態、はい、そのままラケットを、少し斜め下に、はい、スライドさせるような形で、ボールを、そのまま押し込むような形、上から下に、ネットの、上から下に落ちるような形なので、バウンドをした時に少し、沈むようなサーブになりますので、相手からしたらチャンスボールになりにくいという、特徴と、あと上から打ちますのでやっぱりネットしにくく、なるので、やっぱりミスも少なくなるサーブなので結構練習すると、はい、うまくいくサーブなので、なかなかこう教える人と打つ人少なくなってきたんですけど、そういうのもありますので、ちょっとこうどういう軌道なのかなと、あとでちょっと確認してもらえればいいかなと思います。はい、最後になりますね。最後は、まあ、よくあるんですけど、下からポン。はい、で実際、回転かけて打つ人が結構多いんですけど、回転かけすぎちゃうと、結構ミスをしてしまうので、どちらかというと、押し出すイメージ。回転は、ボールに対して少しこう引っかかる感じですね。こうかけすぎちゃうとボールに回転かかりすぎてネットしちゃうので、まあ、以前やったカットサービスみたいなサーブを結構打っちゃう人が多いんですけど、そうではなくて、確実に入れる、コントロールを意識した、回転ですね、そういうのをちょっと意識した、打ち方になります。持ち方は正直短い、グリップで結構です。で挟んだ持ち方の形になりますので、ちょっと上からこういうような持ち方になってしまうとかけ方変わってしまうのでちょっと気をつけてもらえる形で、とにかくグリップサービスに関してはグリップ大事ですので、ちょっと意識しながらやっていきます。じゃあ実際にちょっとボールを打ってみて、ちょっと角度を変えてどんな風に、はい、ボールが飛んでいくのかなとちょっと見てもらえればなと思います。はい、じゃあオーバーハンドサーブです。はい、じゃあ正面から打ちます。はい、ショルダーカットサービスになります。おー、はい、
以上になります、4種類、まだ他にもいろんな打ち方があるんですけど、自分に合ったセカンドサーブですね、ちょっと探してみてもらえればなと思います。とにかく大事なのはしっかりコートに入ること。どうしてもダブルフォルトしてしまうと相手の得点になってしまうので、何も始まりません。必ずコートの中に入れられる確実性のあるサーブを探してもらって、その上で練習の中でセカンドサーブ結構おろそかになりがちなので、セカンドサーブしっかり追求してみて練習してもらえるといいのかなと思います。はい、しっかりサービスね、鍛えて試合の方ですね、臨んでもらえればと思います。頑張ってください。